はい、さあ、チャンプルです。今日は現地、テキサスとメキシコの近くなんですが、今日は火曜日で8日ですね。日本が9日の水曜日。今、現地の時間が、9時前ですか。9時10分前ぐらいですね。で、日本はですね、日本は今、午前0時43分、夜中ですね。まあ、ここ、ダラスが9時43分っていうところです。ちなみにニューヨークが、午前10時43分。まあ、ついでにカリフォルニアを行くと、朝の7時43分ってところなんですね。まあ、あそこに、おまわりさんがいますね。テキサスのおまわりさん。交通の整理をしてるんじゃないかなとかって思いますね。場所がですね、ちょっとお待ちくださいね。今日は、スペース X が上がるということです。すいません。カメラワークが、面白い、面白い、面白い。まあ、テキサス州にいるんですが、あ、ちょっと。すいませんね。カメラワークがめっちゃ悪いですね。ここですね。あれ、あれ、ここか。スペース X が上がるということで、メキシコとテキサスの、ちょうど境目のところに来てますね。海です。で、今日、スペース X が、あと1時間後ぐらいですね。予定では11時とかって言われてますね。なんか続々人が集まってきてます。ちょっと、様子をご紹介できればと思ってますね。ピックアップのトラックのおまわりさんですね。どういう形になってるのか。太陽もこんな感じですね。あ、バックしてくな。すいませんね、ちょっとぐるっと回ってみたいと思います。人々が続々集まってきてますね。まあ、昨日だっていう情報があったんですが、まあ今日に変更になって、なんか警察とかもいっぱいいるんで、多分今日もしかしたら上がるかもしれないっていう感じですね。お、テスラが結構ありますね。こういう感じで人々が集まってきてます。こんな感じで、犬を連れてる人もいますし。あそこは、あ、かわいいワンちゃんですね。ワンちゃん。まあ、おまわりさんですね。ポリスです。テキサスのポリスマン、ね、素晴らしい。まあ、結構車の動きが、駐車場の争奪戦でしょうかね。すいません、ちょっと車が出るんで、空はこんな感じですね。
もう一周しますか。すいませんね、ちょっと目が回らない。そっか、止まっていればいいか。なんで回るんだよみたいな。失礼しました。まあね、車と人が、なんか、わお、すごいですね。カメラマンの人たちがいっぱいいるって感じですね。ね、まあこういう時にはあれですよね。超すごい。めっちゃ人が集まってきてますね。まあ電動一輪車はいいですね。こういうところ入れるんで。ああ、いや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 。ね、人がいっぱいいっぱいっていう。まあね、今日上がればいいんですけど、下がったりして。違うか。お父さん、なんかテキサスではあんま見かけないんでしょうね、この電動一輪車。多分先ほどちょっとあのファットタイヤのやつを見かけましたけどね。まあかなりの関心ですね、やっぱりね、スペース X。 結構電動一輪車人気ですね。いや、俺がかっこいいからか、違うかっていう感じなんですけど、まあ皆さんね、スペース X が飛び立つかもしれないっていうことで皆さん集まってきてますね。すげえ人っていう感じで、あとおよそ1時間後には予定としては上がるっていうことですね。まあね、RB の人たちも結構で、交通整理でおまわりさんもねいますね。すごいすごい。あと1時間ですね。結構多くの人々が集まってきています。スペース X、 やはり超すごいって感じですね。カメラマンの人たちが本当、まあ好きな人たちからするとたまらないんでしょうね。まあ魚釣りをしながらね、いいかもしれないっていうやつですね。ちょっと遠くなんでしょうね。めっちゃ遠く見えますかね、映ってますかな。ただね、こないだ行ったところはもう多分入れないと思いますね、もしものことがあったらっていうことでね。太陽もこんな感じでいい感じですね。人々が続々と集まってきてますね。あと1時間っていうところです。まあそんな感じです。ね、さすがです。